冒険チャンネルハワイ不動産エージェントのいとこりせつきと申します。今日はタンタラスの中腹にある2182ラウンドトップドライブの物件を紹介させていただきたいと思います。こちらの物件は4ベッドルームと4&ハーフバスルームになります。プールもあってもう絶景なのでぜひ楽しんでくださいね。うわー、すごい、このビュー見てください。ホノルルのすべてがここから見渡せる感じです。こちらがキッチンになります。ガスストーブだし、ワインセラーもあるし、本当シェフズキッチンなので、私お料理大好きなんですけども、最近は男性の方も結構お料理する方が多くて、もうこのキッチンだったら本当に満足いけると思います。こちらがキッチンのフロアにある、ベッドルームです。こちらがマスターベッドルームになります。で、ここがプールルームになります。ちょっとしたバーもあって、そしてこちらバスルームになります。結構大きなシャワールームなんで、2階に行かないでそのままプールから上がってらっしゃって料理ができる感じですね。こちらの物件のいいところはやっぱ何といっても絶景なんですよ。オーシャンビューとシティビュー、夜になってもロマンチックだし、普通オーシャンビューだけだと夜になると真っ暗になっちゃってなんかつまんない景色になっちゃったりする場合もあるんですけども、ここはそんな心配がありません。あとはそんなにタンタラスの登る中腹なんですけど、ちょっと行ったところでそんなに上の方まで登らなくてこれだけのビューが楽しめるっていうのは本当に貴重なんです。これで2182ラウンドトップドライブの、物件紹介を終わらせていただきます。第5回に乞うご期待。マハロ。